さて、延々と追っていたら品川まで来てしまったわけだが、ここに逃げ込んだのか。わからん。だが奴らは船員で、ここには港がある。東大の港か。どんな風なのかな。あれは、あれは桜か。そうだな。桜の美しさは今も昔も変わらないのだな。偉人さんがこのし、油断したな。出番だ。任せろ。受けてみろ。押し切る。鋭き水流れのごとく。共に戦おう、セイバー。ならばせいぜい私の邪魔をするな。君がいようといまいと、この結果は変わらない。であれば、俺は変わらず戦うのみだ。癒されるな。よしよしよし。よしよし。よしよしよし。猫だな。気持ちいいか。ほーら、怖くないぞ。私、異国の姫。御殿山の桜を一目見ようと来た。寄るな寄るな。渡れない。あれは、よりこっちだ。なんだこの緑色の板は。これは板のりだ。藻を干して作る食べ物だよ。ほうほう、のりを板に。当世の食はやはり奥深いな。
ほほ、うん、何か。いらっしゃ。おかわり。また来てくれよ。よしよし。うい、集め。その様子がいつもと違うだ。港があるのだな。宿もたくさん。ああ、これが宿場町というやつか。品川宿という。そういえばどこで聞いた。私とていつも驚くばかりではない。さあ港に入るぞ。いやあ、よしよし。ういやつめ。ごゆっくり。カヤにも買ってやる。またのお越しを。あのうん、いらっしゃ。ありがとうね。はいよ、毎度どうも。はいよ、毎度どうも。来とるよ。また来ておくれよ。はいはい、何の用で。通りたきゃ通行手形を見せな。手形がいるのか。少しばかり港を見たいだけなんだが。すまねえな、先日からこの通り厳しくなっちまった。町に偉人が出入りするってんで
騒ぎがねえようにってお上からのお達しだ。偉人、より、これは。しかし、手形がいるな。どこで発行している？それは品川港の名主様よ。アキンドたちのまとめ役も務めてくださってる。気難しいところのあるお方だから、ちっとばかし面倒かもしれねえが。港の名主か。ひとまず訪ねてみよう。君が名主か？手形がいるのだが、用立ててくれまいか？単刀直入とはこのことか。威勢が良いな。悪いやつではなさそうだが、はいどうぞとはいかん。無事素性が知れんしな。身元の確かな人物からの証をよこすがいいと常であれば言うところだが、要はわしが信ずるに足る相手であるか否かだ。話のわかる御人のようだ。港の名主だからな。海も人も様々な手立てで相手取らねば。さて、お主たちについてはそうだな、わしの無理難題を聞いてくれたら手形を渡す。それでどうだ？無理難題と言ってのけたか。いいだろう、受けて立つぞ。そう来なくては。では御殿山で山菜を取ってきてもらいたい。これらを今日中にな。そのあたりのものではいかんぞ。大名御用達の御殿山の山菜だ。あれ、確か橋が壊れてて御殿山には。これこれ、余計なことは言うものではない。己の知恵と力で乗り越えてもらわねば。随分と水郷な名主のようだ。ああそうだ、付け加えておくと、近頃御殿山にはもののけが出るという噂がある。そのせいで山に入ろうというものも少ないのだ。ほうほう、それはむしろおあつらえ向きだな。これで港に九段の偉人たちがいなければ、とんだ骨折り損のくたびれ儲けだな。どうした？あればいけるか。いや、しかし祈りだしな。何をもごもご言っている、セイバー。ダメならダメでまあいいか。よし、ここを渡るぞ。より、ここを飛び越えるつもりか。跳躍せよ、私に任せておけ。どうだ。大したものだ。英霊が力の一端見せてもらったぞ。
手を貸そう。おっと。ふう。どうだ。私の特大バビュー。次はもう少し丁寧に頼む。ういうい。よしよし。この辺りも随分とにぎわっているのだな。どちらを向いても店店店だ。許されるならば存分に遊んで行きたいものだが。すまんが、そんな金もいとまもない。ほら行くぞ。何か食べよく、うん、またいつでも来てくれ。ういよしよし。ほーら、怖くないぞ。癒されるな。うい、集め。出たな、カイ。待っていたぞ。セイバー、待っていろ。噂通りというわけか。さっさと片付けよう。出番だ。任せろ。受けるなよ。もらった。死の方終わりだ。ここだ。この力必ず生かそう。今更だが、あの名主、俺たちに怪異退治をさせるつもりか。あったあった、この調子で集めよう。
るべき水の流れのごとく。揃っていないのか？もう少し先も探そう。これはまた出番だ。暇を潰してくれるのか？これはどうだ？水の型で。うせろ！読め！火は着した。頼む！出番だな。私に続け！より！ここだ！わかった。死の方。義の影響か。手応えがなさすぎて喘いていたところだ。ちょうどよかったぞ。これでいいだろう。よし、戻るぞ。もう戻ってきたのか。なんだ、異性と同じで諦めもよかったか。諦める？何のことだ。何？それはいかにしてこれほど早く。無論御殿山で集めてきたものだ。いや、
そうは言っても川は渡った。山は登った。これはたまげた。まことにひょうたんから駒を出してみせるか。無理難題に答えただけのこと、たまげることもなし。そうだ、無理難題なのだよ。これは真面目に答えようというのが大間違い。江戸の商いは口八丁手八丁。この場合どこかで仕入れて、はいどうぞとすればよいのだ。しかしそれをまさかこのようにまっすぐにやり遂げるとは。わしの負けだ。手形を持っていくがよい。まったく、この前の娘っ子といい、器の底が知れぬものが続けて現れよる。うん、それは誰の話。より、手形を手に入れたぞ。今すぐ港に行くぞ。ああ、また無理難題を聞きに来たか。はいはい、何の用で。通りたっきゃ。もうあんたらさっきも来たな。どうだ、手形だぞ。おいおい、どうやって手に入れたんだ。気になって仕方がねえが、これも仕事だ。手形があんなら通ってよし。よし、行くぞ、より。ああ、行こう。だが、あまりはしゃぐな。港、うわあ、すごい。またより、あの石段はなぜ海に続いているのだ。まさか海の下に何かあるのか。ん、あの小さな塔は何だ。海を見張るにしては人が立てぬが。あれは雁木で、あちらは確か常夜塔といったか。あの者たちは何をやっているのだ。船の底を焼いて、あれでは穴が開いてしまうぞ。炙っているだけだ。船底についた藻や貝などをああやって落とさねば、腐って船の寿命がつきやすくなると聞いた。東大の船は変わっているな。そうか。より、あちらに巨大な船が。あ、いや、あれは船なのか。なんだ今度は。あれはまさか南蛮船。しかも砲を積んだ武装船だ。江戸城にこれほど近い港に入るのを許すとは。これはどういうことだ。あら、そこの侍たち、ガレ温泉を見るのは初めてかしら。貴殿は。あの船の主人よ。オランダの商人といったところね。本当はこんな場所に船を止めてはいけないんだけれど、幕府から特別に許しをいただいているのよ。とっておきの商売のためにね。ガレオン、オランダ、ふむふむ。あら、本当に珍しかったのね。いいわ、高額のため存分に観察しておきなさい。ぶしつけにすまない。これは
船どころか港を見るのも初めてで、見るものすべて珍しいようだ。ずっと山奥にいたそうだね。なんだその物言い。私はいいから存分にと言っていただけたろう。好意に甘えてこい。ブー貴殿、異国の者と見たが、随分と日の本のことの葉を流暢に話すものだ。ローマではローマ人のように振る舞え、ジパングの言葉では合に入っては合に従えよね。異国で商売をする以上、言語くらいはある程度習得しなくちゃいけないわ。敵を知り己を知ればか。海を渡る商家らしい見上げた心意気だ。孫子ね。そちらもさすがは侍といったところかしら。孫子を知るとは驚きだ。知は力なりでしょ。ひとたび貴族に生まれた以上、当然。姫、そろそろ商談の頃合いだが。あら、もう？残念。ごめんなさい、そういうことらしいわ。ところであなた、私はプリンセスではないと言っているでしょ。レディーと呼びなさい、レディーと。申し訳ない、異国の事情には疎い。言い訳はいいの。ほら、練習して。はい、レディーね。レディー様。様は不要よ。レディーにはすでに敬意が含まれているの。ほう。ああ。商談の頃合いなのでは？あら、いけない。ではごきげんよう。そちらの方はすっかり船に夢中みたいだけれど。そろそろ行くぞ。まだ見ていたいぞ。商談の邪魔になってしまう。今日はここまでだ。それではレディ、これにて失礼する。ええ、縁があればまた会いましょう。いいわ、報告をちょうだい。あのセイバー陣営、マスターもサーバントも随分と腕が立ちます。異国人ってだけで警戒されました。お嬢の情報が多少なりと出回ってるのかと。肝心の吉原には近づけずじまいで。そう。あなたにはどう見えたのかしら、アサシン。目障り極まりない。そして惜しいな、同情すら抱く。どうあれ、退場してもらう必要がありそうね。次に私たちのテリトリーへ足を踏み入れた時は、あの綺麗なセイバーの最後よ。さすがに時がかかりすぎた。一旦帰ろう。うい、集め。
あんなでかい船。住まいの屋敷か。イオリの住まいとは随分違う。あれは大名も泊まる大旅籠だぞ。長屋と比べるな。旅籠は確か宿だったか。どれほど稼げばあれに泊まれる？そうだな、二月三月の稼ぎをつぎ込んでどうにか一人が一泊。ではやめておこう。そんなに稼いで一晩のみでは割に合わぬ。よく、そうだ、残る、また来るがよい。受けてみろ。当たりはしない。終わりだ。終わったか。あんたの腕。じゃあまっ。秦国はぐれのランサーと何やら話しとったな。しかもまあ随分と楽しげな様子じゃったが。ああ、あのランサー、イオリを随分気に入っていたからな。そうか。そうだとも。出なければ再戦を望みはしないだろう。よもや忘れてはいまいな。忘れるものか。それより伝えておこう。再戦を果たすまでの間だが、ランサーが俺たちに力を貸してくれるそうだ。なんと、やつとそのようなちぎりまで交わしたか。つかの間で随分と親睦を深めたものだ。よきかな、よきかな。正しき契約を結んだわけではないぞ。そうだろ。ああ、そうだな。利害の一致ゆえの力添え程度だ。力添え程度では心もとないな。もうちっと強い役場にしておきたいの。そんなものランサー本人に尋ねるほかないだろう。ふふ、よすがを結んだからにはやりようもある。まあまずはこれを見よ。ん、ひとまずはこれでよいじゃろ。わずかではあるが、よすがと役場は強くなった。そうか。勝手にランサーの何かをいじったようで、いささか気が乗らないが。ん？あいや、先方には伝わっておるぞ。不本意であれば弾かれておるわ。では、ランサーは役場を飲んだのか？うん。じゃあある程度までは手伝ってやるよとな。どうじゃ。そうだったか。すまんじいさん。いやいや、まあ似たようなことがあれば同じようにやってみるがいい。
せいぜいよすがを大切にすることだ。無論この老骨とのよすがもな。ああ、そうしよう。それで成果はあったか。南方を探ると言っていたが。ま、なくもない。世田谷に轟不動尊という寺社があるだろう。そこで魔術講師の痕跡を見つけた。霊脈を利用して魔力を集めているのだろう。魔力は南方へ続いているようだったが、痕跡を探す過程で敵の妨害に遭い、それなりの犠牲が出た。深追いはやめて一度引き返したところだ。こちらからの知らせはそれくらいかな。要するに轟不動尊は敵マスターの縄張りで、おそらく根城は南か。霊脈の魔力と言っていたが、それで何をするか心当たりはあるか。順当なところではサーヴァントの強化あたりか、あるいは結界の維持に当てているか。轟不動尊の南に何かがあるのは間違いない。手分けしてさらに南を探ってみるか。ああ、敵の本拠に至ればよいが。さて、今度はそちらの番だ。よもや何の成果もなしということはあるまい。噂を聞いた。吉原の様子を探る偉人がいると。ほう、吉原。バーサーカーの根城だと聞くが。ああ、あちらのマスターには縁がある。明日にでも出向いてみよう。それと一応伝えておこう。品川湊で。どうした。ダメだ。だか。テイ、よく聞こえないが。魔力の乱れがあるな。ありゃ、あちらの霊槽の問題ではないのか。名のある同士から譲り受けた品だと言っていた。そうたやすく壊れるものではなさそうだが。となると話は早い。妨害だ。支度しろ、より。敵が来るぞ。また間の悪い。ひとまず周囲の様子を確かめてみるか。残らず切るとしよう。合図をくれ、より。セイバー。分かった。巻き込まれるなよ。終わりだ。終わった。覚悟は良いか。来い。任せろ。私に続け、より。終わりだ。この魔力、間違いない。テイトの話を妨げたのは奴らだ、より。そうじゃ、より。この木にハブレと結んだ約定を確かめておかぬか。よし、早速。手貸してやるよ。はぐれのランサーは長谷さんじよ。手を借りたくなったらいつでも試せよ。
頼む。任せろ。私に続け。より、決める。僕の手、受けてみろ。ほぼ一戦押し切る。あたりの怪異、残らず払えたか。まったくもう、手間を取らせてくれる。我が絶技をもってすれば、それはもう瞬きの間に終わっているのだが。いや、ダメだ。夜も更けた。さっさと長屋へ戻るぞ。帝に伝え損ねたこともある。そうだな。よし、帰ろう。食べた食べた。こたびも良い朝毛であったぞ。お前こそ良い食べっぷりだ。うむ。それでテイと話はできたか。今朝も繋がらん。怪異の残した魔力ゆえか。ふむ。ならば今はなすべきをなすぞ。まずは吉原だ。くせ者の件、武蔵と高尾に伝えねば。ああ、朝一番に行くとしよう。うむ。やるか。しかしよ、丹念に手入れしよう。
名刀にも劣るまい。